カムスターマヤです。よろしくお願いいたします。今日はタイトルの方にも書いてあるんですけど、形容詞とキッチンにあるもののフィリピン語での言い方を教えたいと思います。では早速始めましょう。まずはキッチンにあるものから始めたいと思います。ちなみにキッチンはフィリピン語でクシナです。クシナ、そう、クシナ、クシナです。で、ものはガミットって言います。ここに書いてあります。ガミットです。ガミットじゃなくてガミットです。で、ガミッサクシナはクシナ、キッチンにあるものっていう意味です。最初はスプーンです。スプーンはフィリピン語でクッサラです。クッサラ、クッサラ、クッサラ。で、その次はフォークです。フォークはなかったんです。私の家に。フォークはフィリピン語でティニドルです。ティニドル。ティニドルです。クッサラ、ティニドル。Okay、その次はグラスです。グラスはバソです。バソ、バソ、バソ、バソ。で、もちろんグラスがあればコップもありますよね。かわいいコップ、リラクマです。コップはフィリピン語でタサです。タサ、タサ、タサです。で、次はお皿です。反対でした。お皿です。お皿はプラートです。プラート、プラート、プラート。で、小さいお皿は、小さなお皿はプラティートって言うんです。プラティート、プラティート、プラティートです。あ、さっき忘れました。スプーンはクツァラですね。大きいスプーン、クツァラです。でも、小さいスプーン、ティースプーン、お茶を飲むときに使うスプーンはクツァリタって言います。クツァリタ、クツァリタ。で、すいませんでした。で、これは日本語でボールですね。フィリピン語ではマンコックって言うんですけど、マンコックはあまり使われないかなとは思うんで、ボールのままです。ボールじゃなくてボールです。ボール、マンコックです。次は鍋です。さすがに持っていけませんので。はい、鍋はカルデロです。カルデロ。そう、カルデロ。カルデロです。で、フライパンはカワリです。カワリ。カワリ。で、次はガスレンジ。ガスレンジはフィリピン語でコシニリアと言いますが、この言葉はあまり使わないです。聞いたこともないです。で、英語のガスストーブを使います。フィリピンではガスストーブとガスストーブはガスレンジっていう意味です。で、次はナイフ。ナイフはクッシリオって言います。クッシリオ、クッシリオ、クッシリオです。で、最後は蛇口。蛇口はグリポです。グリポ、グリポ。グリコを覚えておいたら、蛇口やなと思うんですね。はい、グリポです。グリポ。はい、最初からもう一回言います。スプーンはクツァラ。フォークはティニドール。何でしたっけ？ティースプーン。ティースプーンはクツァリタ。バソはグラス。グラス。グラス。で、コップはターサ。お皿はプラート。プラティートは小さなお皿。小さいお皿。で、鍋はカルデロ。で、フライパンはカワリ。ボウルはマンコ。またはボウルでいいです。で、ガスレンジはコシニリアなんだけど、あまり言えないので、あまり言わないので、ガスストーブのままです。で、いいです。ガスストーブ。ガスストーブ。で、ナイフはクッシリオですね。クッシリオ。で、最後は蛇口はグリポって言います。グリポ。グリポです。では、形容詞に行きたいと思います。形容詞の数はとても多いんですけど、今回は14個だけの形容詞を紹介したいと思います。では、始めます。
まずはmagandaです。maganda。maganda。皆さんはこれを聞いたことありますよね。magandaは美人、美しい、綺麗、良いという意味です。おはよう、こんにちは、こんばんはのフィリピン語をどうやって言うのか覚えてますか？magandaという言葉がありましたよね。そのmagandaは今のmagandaと同じ意味です。だからmagandang umagaは美しい朝、magandang haponは美しい昼、magandang gabiは美しい夜になります。もう一回言いましょう。maganda、maganda、magandaです。次はmagandaの反対でpangitです。pangit、カタカナに書けないんですけどパンギって書いたんですが、発音はパニッです。パニッです。お酒っていう意味ですね。ヒンディという言葉を覚えてますか？フィリピン語講座さんで習ったんですけど、そのヒンディは家っていう意味ですよね。でそのヒンディはとても使われます。例えばパニッというのは綺麗じゃないっていう意味じゃないですか。でmagandaは綺麗、見えません。magandaは綺麗っていう意味です。でmagandaの前にヒンディをつけたらパニッと同じ意味になります。ヒンディmaganda、綺麗じゃないっていう意味ですよね。で反対にするとパニットはお酒です。でここにヒンディをつけたらヒンディパニットになりますよね。でヒンディパニットはもうお酒じゃないっていう意味です。だから形容詞を否定する役割をします。3番目はmainitです。mainit、もう一回言います。mainit、mainit、これは今の季節です。暑いという意味です。天気が暑いのもコーヒーが暑いのも同じmainit、mainit です日本語では言い方は一緒ですが漢字が違ったりしませんか？フィリピン語では全部同じスペルで同じmainitです。で次はmalamigです。malamig、malamigです。malamigは寒いと冷たいという2つの意味があります。で5番目masarapとmasarap、masarap、masarap、masarapは美味しい、気持ちがいいという意味です。でその反対はhindi masarapです。hindi masarap、美味しくないという意味です。7番masaya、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 masayaは嬉しいっていう意味です。でその反対はmalungkotです。malungkot、malungkot、malungkotじゃなくてmalungkotです。malungkot、masaya。次はmaingayです。maingay、maingay、カタカナではmaingayって書いてるんですけど発音はmaingayです。maingayじゃなくてmaingayです。maingayはうるさいですでその反対はtahimikです。tahimik、もう一回言います。tahimik、マヤはmaingayですでその次はmuraです。muraは安いっていう意味です。物が安いの安いです。はい、muraです。mura、簡単ですね。muraは日本語で village っていう意味じゃないですか。フィリピン語ではmuraは安いっていう意味です。でこれの反対はmahalです。mahal、mahalじゃなくてmahalです。とmahalという言葉は他の意味があるんですよ。で発音もスペルも同じです。とフィリピン語でmahal kitaという表現があるんですけど、mahal kitaというのはあなたを愛してるという意味です。で同じmahalです。よくわかりましたか？ではもう一回最初から言いましょう。mura、mura、安い。mahal、mahal、高い。masarap、masarap、masarap は美味しい。hindi masarap、hindi masarap、hindi masarap は美味しくないです。否定の言葉ですね。hindiは。で、malungkot、malungkot、malungkot は寂しいです。で、次はmasaya、
masaya masaya 嬉しいです。malaki malaki malaki じゃなくて malaki malaki は大きいです。で、その反対は maliit maliit 小さいです。で、maganda maganda 美しい、綺麗、良いという意味です。maganda pangit pangit maganda の反対で不細工という意味です。pangit pangit で、tahimik tahimik 静かです。tahimik tahimik で、その次はmaingay maingay maingay はうるさいです。maingay で、mainit mainit 暑い暑いで、malamig malamig は冷たいと寒いという2つの意味がありますね。次のビデオではリビングとベッドルームにあるものと形容詞の続きを教えたいと思っています。ぜひまた見てください。ご質問とか習いたいことがあれば下のコメントボックスに書いてください。喜んで返事します。ではまた次のビデオでSalamat! Paalam! Hanggang sa muli! Bye bye!